ということで、はい、プライムルームというお部屋に移動して、はい、ちょっとあいにくの雨で、ね、今も雷なって7レース中止になったなっちゃったんで、はい、今8レースをやるかどうかの検討中とのことなんで、うん、飲みますか。とりあえず、はい、そうしましょう。下でビールと梅干しサワーを買いました。うわ、うまっ、美味しい、うまい、うまい。小籠包も買いました。食べましょう。小籠包も買ったんですよ。ほい、小籠包も買いました。食べましょう。なんか料理とかします、うん、私基本自炊ですね。えなんか一応基本自炊なんですね。基本自炊です、一応、はい、一応のグラビアアイドルなんですよ。はい、存じてます、はい、なんで、はい、やっぱ食事、なるほど、体型管理やっぱ、はいはいはい、しっかり割り切ってるんで、あ、ストイックですね、はい、これ一口で言ったらなんかいい、言ってください。でも見てた方がいいんだよね、これこれ飛ぶかもしれないから、あの近めにゆっくりめに食べた方が、なんか子供とお母さんみたいになってます、ね、いやなんかいただきます。うん、美味しいですか。結構厚皮ですね。厚皮、うん、皮が厚い。ああ食べよう。自炊しますか。うん、たまにするっすね。でもなんか体型というかその体重管理みたいなって必要じゃないですか、絶対。それ何でするんですか。食事なのか。食事っすね。食事でちょっと抑えつつ、うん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 、はい、8レースやります。8レース予想します。しましょうか。しますか。一番のこのラムラックの馬は乗ってたんでしょ、はい、このラムラックは、うん、僕が書いてあるデビュー戦と2戦目 JRA の方で乗って、で怪我しちゃって JRA で走れなくなって、うんうん、今南関東大井に移籍してきてるって感じですね。どれくらい期間空いてるんですか。これはめっちゃ空いてるっすよ。あ、そうなんだ。これ2年、あ、結構空いてる。2年ぶりぐらい空いてますね。どんな感じの馬でした、乗った時。いや、まあでもなんかこの多分2着だった時、うん、結構こういう日だった気がします。じゃあこういうのに強い、なんか走りそう。うん、でも2年空いてるっていう。ラモラックはねプラス39キロっていう、ね、重たい、すごい重たくなっちゃってますね。40キロぐらい。これがどう出るかですね。いつも馬券買うとき地方競馬、はい、3連複軸1頭流し相手5頭っていうのやってて、うん、3連複って分かりますか。分かります、はい。3連複で軸1頭を決めるんですよ、うんうんうん、で相手を5頭、うんうん、でその3連複の軸1頭は、うん、いつも一番人気じゃない馬を選ぶんですよ。へえ。なんで例えば一番人気が外れたら大きいし、うん、まあ、来ても相手に入れてたら当たるっていう馬券をよく買ってて、うん、これとかじゃいいんじゃないですか。だから、ね、スーパークールを軸一頭にしようかなって思ってます。10点なんでいつも1000円かけて1万円、1レース1万円、うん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 、っていう感じでよく買うっすね。でもビーザチェンジって3番人気の馬なんですけど、はい、うんうん、調教師が両馬場で走らせたいねって言ってるんですよ、うんうんうん、今不良なんでもう両と真逆の馬場なんですよね。それなると難しいですか。っていうのがやっぱ得意な馬ってことですもんね、そこが。そう、うん、本当は晴れの日にやりたかったけど、うんうんうん、雨降っちゃったなみたいな。で今真逆の馬場なんで、はい、じゃあこの4、この5頭で相手
2番スーパークール3連服軸一等の1、3、4、9、13の5等に流します。私は単勝の2、3、13、スーパークールギャレットルレーブオーバックスの単勝でいきたいと思います。これがいつもやってる相手なんですね。はい、いや今まではちょっと YouTube 用に遠慮してます。これです。この3つの単勝でいきたいと思います。さあ走りますか。アプリコットサワーショー、うん、よしスタートしました。ちょっと待って、どこ13、13いけない。現在最高峰です。前は広がっすぐコーナーで手前にいる。だから2もやっぱ外枠ね、結構不利、うん、外回っちゃうから。そうですよね。でもうちに入ってた。あ、でも、うまい。10番あ、ラムラック来てる。え、10番来た。この4頭固まった体勢、5番手追ってきたのが4番リーザチェンジ、直線に向きました。外から1番のラムラック前を捉えて先頭に変わった。続いて上がってくる10番のヘイウレス、2番手に上がってくるか。うちはこらえて2番のスーパークール、あとは追い上げようという4番。頑張れスーパークール。1番ラムラック、内から並んで来ようとする10番のヘイウレス、1、10が迫ってきた。3番手は2番のスーパークール、ない、前はラムラック、内からヘイウレス、あ、10見えない、どっち1でしたね。1でした。よし、次のレース切り替え早はい、はい、いよいよ最後のレースになってしまいましたけど、うん、1回も当たってないんで、やっぱ当てて帰りたいですよね。まあ10レースは、はい、当たりますよ。当たりますか。はい、なんか勘で、ずっと勘って言ってますよ。はい、すいません。なんか名前で気になる馬とかは。名前持ってるね。持ってるね。持ってるね。なんか名前は持ってるね。でもこれ名前でもはや決めていいもんですか。今ちょっとなんか確かに最初はやっぱ分かんないから名前でって決めてたんですけど、今そのやっぱいろいろね、私知識がそう今聞いたんで、はいはいはい、なんか名前で買うのが、あの持ってるね、あの出馬取り消しになる。あ、取り消し持ってるね、いない。あ、だからこれは取り消し、うん、いなくなっちゃったの。これ取り消しですね、持ってないね、うん、はい、ちなみに展開は、まあ、11が持ってるなんで、まあ、7番が先行するんじゃないかっていう競馬ブックの予想ですね。でもこのサウンドズーム本命のやつは3連勝中、はい、え、サウンドズーム、あ、これでも疲労が心配、うん、目に見えない疲労があるはず、はい、今回結果出して休ませる予定だから頑張ってほしい、はい、3連服にしようと思ってます。うん、サウンドズーム以外の軸馬を決めたいな。トランセンデンタル軸にしようかなと思っております。さっきのレース勝ったジョッキーが乗るんですよ。藤田亮と、はい、っていうジョッキーが9レース勝ったんですよ。はい、なんかマインド的に勝った後ってなんかいいかなみたいな、うん、流れに乗ってる感じ。ポジションも僕も割とそういうタイプなんですよね。うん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 、1個買ったらポンポンといける時もあるみたいな感じで、しかもちょっとチャンスありそう。8番は 18.0 倍、穴っぽいし。でもこの SC マゼランは買いたいですね。 SC マゼラン、あ、 SC マ、 SC マゼラン超人気ないですよ。これじゃあ1個
これ何番？ SC これだって100 SC マジェラン100円で1万2000円の単勝です、うんね、これは単勝で買おう1個ね100円で100円で、うん、1個買っときましょう。これは絶対にパドックの映像が、うん、まあ見ても分かんないですけどね。マジでだってサウンドズームこれ一番人気でしょ。え結構なんか、短いとこ走りそうな体つきではあるっすけど、1008でも勝ってるもんな。最後当たりますように。いや、とかんでいいっすか。当たれっていう気持ちをこう考えながら書かないと。でも外れます。なんでなんで。もう疲れてきてない？ねえ、はい、疲れてきてるでしょ。いやまあやっぱ普段一日ねこう外に出るっていう。一日じゃないです、昼からです。これ昼過ぎから始まってますから、ね、やっぱちょっと遅いですよ。疲れが2時ぐらいから始まってるんで。スタートしました。ブルベアナの7番9番7か7です。78買ってます。ない、買ってるけど8しかない。ね、2番、2番後ろに2番いいとこいる。これ2番は激アツなやつじゃないですか。2番は激アツ、2番はもう超激アツ、百何十倍みたいなやつですよね。足が長いまで、ね、いける気がするって言ってたんですよ調教師さんがね、はい。ブルベアナの上がってってる。2番下がっちゃってる。あ、来た3来た。 3? 勝ってる。3どこ、ちょっと待って。え、かわして。4じゃダメ、4じゃダメ。待って待って、4はあるけどどういうこと。4番じゃない、あれ 4?7、8、4、7、8、4。ない、7とか。え、ない。え、めっちゃ惜しい。7、8、4、3、ない。7、8、4。え、めっちゃ惜しい。うわー、3、7、8。じゃあ、炭の絵買いますか。はい、8と4しかない。はい、ダメだ。ちょっとあの、落ち込みモードに入ってます。はい、というわけで、はい、最後の惜しいレースが終わってしまって、うん、惜しかったですね。はい、はい、元と終わりの時間になってしまいました、うん、まあ、まだまだやりたいんですけどね、はい、そうですね。どうでしたか今日、うん、サメ活初めてのデート企画、はい、うんうん、まあ、女性ゲストも初めてだったんですけど。そうなんですか、はい、逆になんか申し訳ない。私 で最初がいや、まあ、まだこう全然、うんうんうん、今年始まったばっかなんで。あ、そうなんですね。どんどんいろんな企画やっていきたいんですけど、うんうんうん、なんかサメ活のデート術っていう企画だったんで。デート術、なんかこう良かった点とか、なんか悪かった点とか。悪かった点は、悪かった点っていうのはないんですけど、はい、やっぱなんかいきなりデート企画ってなってやっぱ緊張するじゃないですか。はいはいはい、確かに。ちょっと最初のあのギクシャク感を、わかります？あー、確かに。ちょっとね、ギクシャクしてたんですよ。スムーズに、うん、お互い結構距離感もあるし、ただね、ビールを一杯飲んでからだいぶ気持ちが楽にまあだからなったから、多分一番最初にこれビールかなんか飲んだ方がいいかもしれない。そうですね、っていうところで、めちゃくちゃ良かったのは、これあの皆さん分からないと思うんですけど、カメラが回ってないところもすごい紳士でした。お、本当に紳士で女性に優しい方なんだなっていうのが本当に分かりましたね、はい、なんで今日は今年一番幸せな仕事だったかも。そんなんすか、うん、本当に。もうだって上半期、はい、終わりなんでね、もう終わってますけど、はい、すごい幸せな。え、そこんな言ってもらえたら仕事でしたね。第2弾もやるしかないですね、もうそれは。ぜひあの、私デート企画はもう多分2回目は呼ばれないと思うんで多分あの乗馬、乗馬いいっすね。乗馬したいですね。確かに、ぜひあの教わりながら乗馬がしたいです。確かに、なんかジョッキーってやっぱ
ね、一番馬の上の方がかっこいいって、うん、僕もちっちゃい時から思ってたんで、じゃあ今日のかっこよさをもっと超えちゃうってことですね。いや今日はね、まだやっぱ自分で点数つけても10点ぐらいなんで。じゃあ待って、伸びしろめっちゃありません？伸びしろ、私は別に全然悪いと思ってないです。あ、すごい真摯な優しい人なんだなって思って、じゃあこっからプラス90点ぐらいあるってことですか？あります。俺の魅力はあります。めっちゃすごいじゃん。その90点の魅力を知りたいですね。はい、はい、ということで、はい、まあなんか緩い感じで、はい、大井競馬場お邪魔させていただきました、うん、はい、ありがとうございました。ぜひ見てる皆さんも、競馬場すごいいいとこなんで、まあ、テレビの前だけではなく実際にこう足を運んで、うん、こう馬を見たりジョッキを見たり、グルメを楽しんだり、いっぱい楽しんでもらえればいいと思います、はい、ではありがとうございました。ありがとうございました。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。